ってる抜ける確率が高いんで、ゾーンが大きくなるという、はい、さあ初球を打っていって右中間だ、打球がタズマに飛んだ、ファインプレー、3年ぶり開幕スタメン開催、さあ一塁が間に合った、開幕で梶谷ファインプレー、18年目、35歳の梶谷貴之、スーパープレーが飛び出しました。これもナイスプレーですね、ドンピシャリでしたね、はい、右中間抜けるかというあたり余韻が残っていますが、この森下の逆方向のあたり、いやジャンプ1番もう一塚さんのおっしゃる通りドンピシャリというタイミングでした ね、はい、そうですね、ここでダイビングキャッチ、そしてすぐさまこの送球も速かったですね、はい、切り替え良かったですね、抜けていればタイガー先制という中で3年ぶりの開幕スタメン、手術を乗り越え、育成契約も乗り越え、3年ぶりの開幕スタメンの梶谷が今年の開幕戦で素晴らしいプレーを見せました。俊足中野も戻ることができずというプレー、阿部監督も帽子を脱いで称えました。今年の阪神も青柳に始まっています。フルカウントから打った、どうか、打球がいい角度で伸びて、打球がライトスタンドに飛び込んだ。今日2三振の後はツーランホームラン、梶谷貴之、3年ぶりの開幕スタメン、怪我も乗り越えた、育成契約も乗り越えた、今年の巨人の最初のホームランは梶谷、大きな大きな2点を追加、3対0、去年の日本一阪神タイガースを引き離します。いやー、篠塚さん、2三振の後ホームランです。はい、まあね、素晴らしいですよね、ちょっと甘かったんですけど、やっぱり これですよね、先ほど同じようなボールをこうファウルしてたんですけど、もう見逃しませんでしたが、そうですね、打ち損じませんでしたが、はい、